まくいけないと、とりあえず紹介させてもらうと、あの俺が横浜ジョーカー、ドリーム、そしてワンダーホイールってアルバム出してるんだけど、3枚ともジャケットを作ったのがうちのクソババ、うちのババ、ばあちゃん、家のアッコだから、もしよかったら CD 屋とかウェブでもいいからチェックしてください。やばい絵描いてっから、さあ母ちゃんのサインもどんどんやるよ、うん、行ってくれたらどんどん持ってくから。そして後ろにいる母ちゃんの、母ちゃん、吉野の母ちゃんの恵美子、あの日本で一番最初にディディディ DJ ディディディ DJ ビューンとかじゃなくて、一番最初に日本で何かをオンザミックスしたの、何かと何かを一つにまとめた女がマジでこの恵美子なんだけど、それは吉野の母ちゃん、マジで DJ の親としてはマジぴったりな、日本で一番最初に何かをミックスした女、それは空手とエアロピクスの空手ピクス、カエルの子はカエルスタイル、そういう感じで俺たち母ちゃんもマジ尊敬してるから、みんなも本当に何かあった時には、まあ俺が言うのもなんだけど、とりあえずそんな感じ、そんな感じでやっぱり迷惑かけた頃も思い出しながら、その頃中学校とか入って、多分みんな年相応にいろんなものと出会ったのかもしれないけど、俺たちが出会ったこと時のことの曲を歌わせていただきます。バキンザティー、あの頃を先に気がするまで振りかけたウィッグのガッツビーの頃、兄貴のピアニーでコードプレイヤー、初めて狩り音振りが震えた DJ シニスターのあのセクラッシュ、真似しても出る音、ノリで始めたラブ、ラジカセの前に車さ見せてやす笑う、針金丸めたチャンス、時かぶせてマイク前に出てればもう雑誌で見た、スタジオ見たい、友達のためにウェックスリーガイ、初めてのキャラは初めてのパケ、噂のパーティーはただのお化け、今じゃ笑って悲しむ日、あの頃から続く一本道、ヒップホップアンドミュージック、気がつけ俺もここの住人、理由はアドローで全て自由、すさんな心を人生自由、ヒップホップアンドミュージック、気がつけ俺もここの住人、理由はアドローで全て自由、すさんな心を人生自由、はい、やばいっす、とりあえずリーグマジで殴りつぶりとありがとう、呼んでくれて、前回ステルスだし、俺たちがダブルズのプロダクション、いや、気づいたら後ろに吉野スタンバイ、2001725ベイホール、針も歌詞も飛んで大失敗、サウエとロイシの微妙なサンライズ、扱いなら色物枠だが、そこから見てきた色々枠なやつほど俺らをディスしてたけど残念でしたね、未だにいる、いや、途中で会った方がのチャンス、アウェイでもチャンスの西を言わず、テント演奏でこれやばいと思って手にした言わそうなイン、ぶっかました初のローライズ、ぶっかました今日のシステマティックナイト、yeah!